テベレ川のリューロテベレ川は、イタリアで3番目に長い川。エミリア・ロマーニャ州のアペニン山脈から、トスカーナ州、ウンブリア州を経由し、ラツヨ州で、ティレニア海に注いでいる。流域面積は17,374.996平方キロメートルで、イタリアで2番目である。ローマ市内を流れていることで有名な河川で、中州には、ティベリーナ島がある。 古代ローマ時代には、住んでない川を語源とするティベリス川と呼ばれていた。日本語では、西欧諸語経由などで、表記の揺れが激しく、イタリア語経由によるテーベレ川、ティベレ川、英語経由によるティベル川、タイバー川、チベル川など、様々な表記がある。ローマ皇帝、ティベリウスなど古代ローマ時代の男性個人名、ティベリウスや、イタリア人の個人名、ティベリオは、 この川の名前に由来している。伝説では、ローマの創始者であるロムルスが、双子の弟レムスと共にこの川に流されたことに、なっている。テベレ川は、モンテフマヨーロの近隣にある二つの泉を、水源としている。水源の周辺には、ブナ林が広がっている。ベニートムストリーニは、1930年代に、その水源とされる場所に、頂点に、ワシがかたどられた。 大理石で作られた古風なローマ様式の柱を立てた。その柱には、ここがテベレの生まれた場所であるという意味の文字が刻まれている。また、トガリ角張三角州を加工に形成していることでも有名である。テベレ川唯一の中州には、ティベリーナ島がある。ありがとうございます。